けて小さくつぶやいた。How are you? 誰もいない部屋で一人。朝が来たよ、土砂降りの朝が。TikTok 私のネジを誰か巻いて。昔のアニメにそんなのいたっけな。羨ましいな、みんなに愛されて。バカなこと言ってないで支度をしなくちゃ。涙の跡を隠すため、もう口癖になったまいか。昨日の言葉がふと頭をよぎるの。君には全然期待してないからそりゃあ私だって自分に嫌いなどしてないけれど、あれは一体どういうつもりですか。喉のどまで出なかったことが口をついて出たのは嘘。こうして今日の私は貴重な言葉と露出して生きてゆく。なぜ隠してしまうのですか。笑われるのが怖いのですか。誰に笑いたくないのですか。それ本当ですか。会えないという名の耳に汚れて息もできないほど苦しいの。少し声が聞きたくなりました。本当にやばいなあ。一向に進まない自宅の途中、朦朧とした頭で思うもう理由をつ